どうも、新入社員です。今日はこちらのダイソーのフライパンを使ってオムレツを作っていきたいと思います。ではやっていきましょう。使用する材料は、バターと卵3個、塩少しですね。以上です。道具は先ほど言ったダイソーのフライパンと菜箸ですね。ゴムベラはあった方が成功率アップすると思います。で、混ぜ方なんですけど、切るように、白身と黄身を切るように混ぜてもらえば大丈夫です。これ泡含ませちゃうと焼いてる時になんかスポンジ状のオムレツになっちゃうんで、気をつけましょう。はい、OK です。ちなみにこれは裏ごししません。裏ごしするとなんか腰がなくなっちゃいそうなんで、まあやってもいいかもしれないです。それはお好みなんでお願いします。では下準備ができたので焼いていくんですけれども、基本自分の作り方っていうのは強火で全部、火は最初から最後まで強火でやっていきます。強火でやることによってフライパンから卵が外れやすくなるっていうんですかね。トントンしても結構へばりつきにくくなるんで、トントンしやすいっていうのが1点と、スクランブルエッグを作った後にさっと薄皮ができるんですよね。余熱通しちゃうとどんどんその皮がどんどん厚くなっちゃうんで、自分の作り方っていうのが、ドロドロした、スクランブルエッグを強火でさっと薄皮を作ってから巻く方法なので、はい、まあこれは好みなんですけど、自分はそういうやり方で教わったのでそうやっていきます。で、ちなみにそのかき混ぜた後のスクランブルエッグの硬さっていうのが、フォークですくえるくらいを目安にしてみてください。フォークですくってもシャバシャバになんないぐらいの粒度っていうんですかね、そのくらいでやってます、自分は。すいません、ちょっと花粉症です。ごめんなさい。じゃあ、やっていきます。まあ、強火っていうのもあるんですけど、まあ、強火でも、多分、うちの、このフライパンの強火と、家庭用の、ビルトインコンロの強火だと、全然違ってくるんですけど、基本的にビルトインコンロの強火で大丈夫だと思います。こいつの場合の強火これなんで、それよりもちょっと抑えめぐらい。自分のコンロは中火くらいです。一般のコンロは強火でお願いします。それでできると思うんですけどね。結構温めます。皿も用意しとこう。バターは焦げる手前まで熱します。煙が立ってきたらちょっと火から下ろしてください。焦げる手前までが目安かな。あとはその
フライパンじゃねえや、フォークで救えるぐらいの粒度にしてもらえばいいので、ひたすら混ぜますね。こんなものにしときましょう。そしたらさっと炙って剥がします。この時フライパンか、あのコンロから剥がした方が余熱が通りにくいんで、これでちょっと火にかけると剥がれやすくなります。これトントンしづらいんですよね、このフライパン。言い訳ですけど。そしたらつなぎ目をちょっと焼いてやって、トントンを一番、つなぎ目を一番上にしてもらって、こうですね、ちょっと火の通りが良すぎましたね。こんな感じですね。ちょっと火通しすぎちゃったんで、こういうところがひび割れ起こしちゃってますね。もうちょっとあそこを素早くトントンしてフライ返しできると、もうちょっとつるっとした表面になると思います。こんなもんで。そしたらここをトントンしてやると、ちょっとソースが馴染むかな。こんな感じですね。ちょっと余熱通っちゃったかもしれないんですけど、ちょっと確かめてみますね、トロトロ具合を。まあこんなもんだよな。でももうちょっと出来たてだと火が入ってなくて、切るとちょっとダムが決壊する的な感じのトロトロ具合なんですけど、ちょっと火時間経って余熱が入っちゃいましたね。まあこんな感じです。